町金山は、大阪府豊中市、池田市、見直しにまたがる地里丘陵の山。標高77.3メートル。町金山町として、豊中市の地名にもなっており、その面積の大半を、大阪大学と豊中キャンパスが占め、その周りは、完成な高級住宅街となっている。古くは、歌枕ともなった由緒ある山。枕草の創始の、山は、の荒野。 古今和歌六条、鹿和歌集、新古今和歌集、不木和歌集などにも登場する。津の国の町金さんの呼ぶことりなけど本来という人も、なし古今和歌六条来ぬ人を町金山の呼ぶ誇張、同じ心に哀れとぞ聞く日後川和歌集やを重ね、町金山のほととぎすくもいのよそに一声ぞ聞く、諏訪内主から新古今和歌集よもすがら、町金山に泣く鹿は、 おぼろげに矢は声を立つらん源の年より、不木和歌唱かつては勝鉄っの一種である、孔子小僧、町金山石を算出した。山頂付近には、大正天皇の行行を記念した石碑が建っている。1926年、山上に、旧聖な庭高等学校が設立され、現在もその後進の大阪大学石橋団地が、立地する。そのため、町金山は、 半大の代名詞となっている。また1964年、学内工事現場から出土した、戦士時代のワニ町金ワニの化石でも有名。日本で発見されたワニ類化石第1号であり、完全に近い骨格であることが評価され2014年、国の登録記念物として登録された。大阪大学と中国自動車道を挟んで南東に位置する昭安寺は、 町金山を3号とする。読みは、大剣山。町金山を、西から登る坂、大阪町金山山頂南側の緩やかな斜面には、半台坂があり谷底に、中山地がある。かつては、近世以降に造成されたと思われる、上野山池、中山池、下山地の3つの池があった。下山地は、豊中キャンパス街に存在した口開発で、 埋め立てられた。キャンパス内の上野山池も埋め立てられ、残るのは中山池のみである。豊中キャンパス東口の国際交流会館前には、宇母谷池がある。基礎工学国際棟、シグマホール西側に町金池がある。大阪大学豊中キャンパス内の異号館。ありがとうございます。